まあ、ワンオクロックとしてはだいぶ新しいチャレンジをしたアルバムになってます。まあ聴いてもらえれば全然それは分かると思うんですけど、まあ、ワンオクロックとして、まあ、13年ぐらいバンドをやり続けて、ロックという、まあ、ジャンルにですね対してすごくこう追求してきた13年間だったんですけど、やっぱりその世界ツアーを回っていろんな景色を見ると、今このロックミュージックというものが果たして本当にこう生き残っているかと言われると、やっぱチャートを見てもやっぱそんな風に思えなくて、まあ、自分たちも何かロックバンドとしてこれから生き続けていくために、もっともっとバンドとして成長しなければいけないという、まあなんかそういう気持ちになりました。なのでまあ今回はちょっとポップなアルバムにはなってるんですけど、まあすごくワンオクロックがこれから目指していく場所っていうものに対して、まあ明確にこう振り切ったアルバムではあるので、まあなんかワンオクロックが演奏すればまあ基本的には何でもワンオクロックになるんですけど、まあこれを出発地点としてどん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 またいろんな人を巻き込んで、ワンオクロックの魅力をさらに届けられればいいなと思ってます。さっきも言ったようにワンオクロックとして自分たちでできる、でもセルフプロデュース、プロデューサー含めた上で13年間培ってきたものをまあ出し切った、ワンオクロックが作りたかったものというか、これがワンオクロックのロックサウンドですっていうものを多分まあ、追求してできたアルバムなんですよね。まあ、それを作ったからこそ、まあ、それと似たようなアルバムを今回全く作りたいと思わなくて、あえて真逆を言っているっていう、そういう感じなので、まあ前作がワンオクロックとしての、まあ、13年間やってきた一つの区切りピリオド、そして今作がワンオクロックとしてのまた次のステージへの第1章第2章のスタート、そういうアルバムです。でもまあ一番僕らも作って出来上がった時にしっくりすごく来てるので、まあそんなに違和感はないと思うんですけどね。聴いてもらってる、その今までワンオクロックずっと聴いてくれてる人たちが聴いたとしても、曲としてもすごく素晴らしい曲だと思うし、ワンオクロックのこの一つのなんかこう印象で、まあアンセムだったりとか、そういう大きい壮大な曲っていうものはすごく常に意識して作ってるので、この曲は多分すごく聴きやすいし、そんなに違和感なく聴けてるはずなんですけど、まあこれはあくまでもエド・シーランのツアーのサポートアクトとしての凱旋なので、まあ僕らのこのヘッドライナーツアーでまた必ず戻ってくるので、僕らとしてはそちらの方が楽しみではあります。ただそれよりも先にタイに個人的に来れたことはすごく嬉しい。まあやっぱり自分たちのショーで来ると自分たちのファンを見に来た人たちとしか会えないので、こうやってこうエド・シーランを見に来たお客さんたちに対して、まあ、こういうバンドが日本から来てますっていう、そういう意味での紹介のされ方はすごく僕らとしても光栄だし、まあ、こういうチャンスをくれたエドにもすごく感謝してるし、ライブのモチベーションとしてはあんまり特に変わることなくいつも通りやってます。エドのクルーはみんな本当に素晴らしい人たちばかりなので、今までにこれだけビッグアーティストでクルーもアーティストもナイスっていうクルーは見たことない。そうですね、いつも本当にサポートしてもらって、ワンオクロックはとても幸せなバンドだなと思ってます。タイのご飯も美味しいし、いつも、ね、たくさんのファンが空港でも出迎えてくれているので、またすぐに必ずワンオクロックとして戻ってくるので、その日を楽しみに待ってください。